早速力試しといくか。この力でこれまで以上に王子に尽くしましょう。新たな力使いこなさなくてはな。これなら負ける気がしないぜ。
こりゃでかい洞窟だ。先日まで進行してきた闇の軍勢はここを通ってきていたのでしょう。つまりこの洞窟を抜けた先が禁断の地ベルゼリはい、闇の軍勢の本拠地です。そして闇の王子ボーゼルのいる場所。闇の王子ボーゼルか。ラングリッサーの封印が解かれたことでボーゼルもまた復活したのでしょう。闇の軍勢を統率できるのはボーゼルだけですから。このラングリッサーでもう一度封印を施さなければこの戦いは終わらないということか。そうです。そのための秘剣ラングリッサーです。分かったわ。ラングリッサーを持つ者としての責務必ず。王子、洞窟内に魔物がいるようです。黙って通れるほど甘くはないか。総員気を抜くなよ。魔物を消し出し洞窟を進むぞ。私の役目は王子を守ること。さあ進むぞ。皆さんの怪我は私が癒します。注意して進みましょう。